もしれないがさ笑おう。黙っても過ぎてく日々なら明後日明日今日意味がある。迷ってばっかり刻々とカレンダーの日付コツコツと待ってくれるわけなんてないんだ。じゃあ今そこで速攻動。意味がないとただ決めつけて扉閉めてるんだ。見えないよ聞こえ